Hi guys, it's time for Beginner's English. で今日は自民党の参議院議員で、84人の議員集団、日本の尊厳と国益を守る会の会長を務める青山繁晴さんの YouTube 動画、僕らの国会を見ての感想です。彼はアメリカの上院議員で、NASA の長官であるビル・ネルソンさんに質問する機会がありました。その時あえて親近感を込めて、I wanna know your answer と聞いたそうですが、本来、初対面で目上の人にあまり砕けた言い方はせず、きちんと I want to know your answer と聞くべきだとおっしゃっていました。それを聞いて、ネイティブの会話を聞き取ろうと躍起になっている僕は、そうだな、あまりこだわらなくてもいいのかなと思いつつ、だけど聞き取らなきゃきちんと答えられないしなと思いました。どうでしょう。 I want to know your answer. I want to know your answer. Thanks for watching.